宇宙に行った最初の動物は犬。ライカ。宇宙に行った最初の猫はフリデット・フランス。宇宙に行った最初の猿はアルバート・ニモ。宇宙に行った最初の昆虫はハエ。宇宙飛行士の余暇には映画上映会もある。宇宙服を装着するまでの時間は2時間以上。無重力ではいびきをかきにくい。ISS のトイレは1台10億円以上。